新宿二丁目ユーマーチャンネルそれぞれさあ今日はですね、ちょっと今ね緊急事態宣言に入りまして、私たち飲食店はクローズさせていただいてるんですけども、その間にですねいろいろも動画アップするとコメントがたくさん、頑張ってくださいねとか本当だ温かいメッセージたくさんいただきましてありがとうございます。そしてですね、まあお店もなかなか行く機会はないんですが、今日ちょっと久々に行ったらなんかもう不在届とかもそうですし、見てください、こんなたくさんも届け物がされておりましてですね、まあ YouTube を見ていただいている方、あと常連さんのお客様からいただいたものなんですけど、今日はもうお礼も含めましてちょっと動画でいい、勝手にやったら怒るかな、開封していこうかなと思っておりまーす。このちっちゃいやつから、ちっちゃいやつ変な意味じゃないよ。これね、YouTube 見ていただいてる、名前いいかな、住所もちろん取ったからね。池田夏美さん、ありがとうございます。いつもコメントも。この前生配信の時に送ってくださるみたいなことを言ってまして、ちょっとこれ、開け方とか見られちゃうよね。ちょっと、もう恥ずかしい。ちょっと開けさせていただきます。なんだろう。ワクワク。本当嬉しい。ありがとうございます。黒猫ヤマトの宅急便。汚い、大丈夫？オープン！お手紙と、ちょっと待ってくださいね。何、福島の母が毎年作って送ってます。なんていうのこれ、氷見、凍るっていう字にみんな餅、氷見餅、すごい硬いの。半日たっぷりと水につけてフライパンで焼いてください。両面焼き目がついたら甘辛くしたり、バターで焼いたりし、いろいろ、すごく長持ち。すごーい、こんな初めて、ありがとうございます。やってみる。かわいい、ニョロニョロ。そして、いろいろ詰め合わせで、合わせ塩、マヌカハニーを、蜂蜜だ。のお菓子だ。のど飴、のど飴だ。もうちょっとね、病気したから喉がわーわーよく喋るし、ありがとうございます。あとこれは何、ラズベリー、浅いラズハーブティーだって。私ね紅茶大好きなんですよ。で毎朝こうコーヒーか紅茶ポットでねやるんですけど、いやこれも美味しそう。何、お菓子見て、やった、ありがとうございます。あと牛肉だしの素、面白い、こんなんあるんだね。わかめ、乾燥わかめとか入れたらわかめスープなる。あー大好き、パック。今もう自粛中ですが、毎晩ねなかなかゆっくりお風呂、お店の時は入れないですけど、あ、入浴剤も嬉しい。毎晩ちょっとお湯溜めて入ってるんで、パックさせていただいて、どんどん綺麗にならないとね、じゃあ成果出さないと。あとこれが、あ、サプリメントかな、カモミール、あ、亜鉛マカの力、嬉しい、ありがとうございます。いいやつ、何これ、真空断熱タンブラー、すごい保冷力があるんだ、ありがとうございます。あったかいのでもね、私もういつも白湯飲んでますから、これでちょっと自宅で飲まさせていただきます。本当、夏美さんすいません、色とみんな大変な時にありがとうございます。堪能させていただきます。嬉しい。あとお手紙はちょっと後ほどゆっくりと読ませていただきます。よいしょ、ありがとう。さあそして続いてこちらなんですけど、もうちょっと見えちゃってる。これちょっとハサミ持ってくんね。ちゃっちゃちゃーん。これちょっと、もうこれは、生配信、YouTube の
見ていただいてる方なんですけど、生配信で申し上げて、これどこから忘れてるあ、ここ行っちゃっていい、これ、いや気をつけていこう、やだ怖い、やだ怖い、弱者、うん、ユーマの刃物は可愛い何やってるんですか、すごい、これね、サマンサ M さんっていう方がコメントもよくくださるんですけど、生配信の時もなんか送りますねって言ってくださったんですよ。愛媛県の方でございまして、愛媛といえば、はぁ、初めて食べる私これ、あ、綺麗な字、絵はがきで可愛い、このみかんのはがき、すっごく達筆です。ゆうま様、お体大切に、これからも楽しみしております。もう読んじゃった、ごめんなさいありがとうございます。これ見せちゃおうかな、いくよ、すっごい、オレンジベニマドンナっていう品種、初めて、絶対美味しいやつじゃん、もうパフパフ言ってる、もうおっぱいもみもみすいません怒られんで、ほんとありがとうございます、絶対おいしいじゃん、もうすごいおいしい、サマンサさんありがとう、うんうん、サマンサタバタほんとすいませんいただきます。もうこの絵見た、めちゃくちゃおいしい食べ方も売ってますね、ありがとう、いろんなやっぱ種類があるんだよね、愛媛はね、さてこぽもそうだもんね、いろんなね種類、いやー初めて紅マドンナ、今ほんと瞬時に送っていただいてありがとうございます、ゆっくり、あとお母ちゃんにもあげます、ありがとうございます。あとですね、まだ届いたんですよ、こちらから、これ伊勢丹の袋で、これはですね、まあ、今のネタとか YouTube もそうなんですけど、佐藤ちゃんともう一方、宇田川さんという方が携わっていただいてまして、佐藤ちゃんからもね解禁はいただいたんですけど、この宇田川さんとも長い付き合いで見て解禁はいただきました、嬉しい、なんだろう、あ、もうこのね、大体私放送時で最近分かるようになってきたから、もうこう書いてるけど、いや伊勢丹で買っていただいたんだ、私が伊勢丹好きって言って、これね、あけぼのの包装紙、へえ、かわいい、なんか沖縄の瓶型みたい、すっごくかわいい、へえ、東北福祉大学の方よ、あ、そうなの、ちょっとあけぼの開けたいと思います、へえ、嬉しい、なんだろう、あけぼのの、うわすごい、お箱に、もうお腹空いてきた、来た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 、ほらもう詰め合わせ、チョコアーモンドから黒豆おかき、あとチーズアーモンド、大好き、美味しそう、ありがとうございます、エビ焼き塩とか、草加コマールとか、いろいろチョコカシューナッツ、宇田川さんありがとうございます、佐藤ちゃんも使ってるからね、枕ありがとう、イエイ、同じ色だなんだろう、嬉しい、いっぱい食べよう、いっぱい食べてね、ちょっと痩せたから元気つけます。さあ、そしてもう一個、これすごい、見て、よいしょなんだ、2段になってんのかな、こちら開けさせていただきたいと思います。これはね、お店の常連さんが、ケンさん、マミさんというご夫婦がいらっしゃるんですけど、よくお世話になっておりまして、自粛、緊急事態宣言が出る少し前もね、大丈夫って言ってお店顔出していただいて、当分会えなくなるねとかいう話をさせていただいてたのに、急にまたこうやって送ってもいただいて、あら、ゆっくりよ、生物で、生物で書いてるじゃない、ゆっくり、寒中見舞いって書いてる、どうしよう、ちょっとこの大きいの気になるか、大きいの言っていい、
これどっかからすごいの送っていただいてんじゃない？なんだろう、開けちゃうよ。開けたけんだろ、またわかんない。あ、これ紙を取らないといけない。紙をね、ちょっと待ってね、紙を取るわ。あ、あ、やだ、ちょっと段ボール開けちゃうね。めっちゃ嬉しい、めっちゃ嬉しい。すごい、こういうのもあるんだ。見て、もう、あ、すごい、葉っぱもついたまんま。袋開けみかんですって。ほら、袋から葉っぱが出てる。このまま涼しい場所で保管ね。熊本県天草から。この先ほどのオレンジもすごいいい。俺見て、すごい。袋の匂い。これはね、品種はね、夢の味と書いて袋かけみかん、ときめきって言うんですって。やだ、嬉しい、ありがとうございます。えんさん、まめさん、ありがとう。もうちょっとビタミンつけます、みかん食べて。嬉しいです、こんなたくさん。本当にありがとうね。ありがとうございます。さあ、そしてでございます、もう一つ最後、こちらはもう寒中見舞いで、ケンさん、マミさんからいただいたんですが、こちらも綺麗に開けないと。ちょっと待ってね。とか言いながら、ぐしゃーってなっちゃう、嫌だから。うん。なんだろう。これ同じ包装紙だから、フルーツが、やだ、もう、私先日いただいたばっかりで、あの翔太さんという方から、多分そうだと思う。違うかな。あ、もう香りがした。このピュってこう入れただけで、この隙間からすごい香りがしました。来た。もう、これも大好き。うわー、すごく美味しそう。長野県シナノベリーだって。来て、すごい美味しそう。ありがとうございます。もう感謝、4パックもいただきました。たくさん食べないと。ありがとうございます。本当にもう何を恩返ししていいかわかんないですけど、皆さん本当に改めましてありがとうございます。まあ毎日、まあ、自粛で家にいていろいろ動画撮ったりとか、まあ、生配信も再びさせていただきましてですね、できる時はまたお付き合いいただけたらなと思います。本当に本当に皆さんの温かいお心、本当に感謝です。ありがとうございます。また励みにいろいろとやっていきますので、今後ともどうぞよろしくお願いします。いつも見ていただいている方、感謝です。はい、ということで今回はいろいろお店の方に届けていただいたお贈り物をオープンさせていただきました。以上、新宿2丁目ゆうまチャンネルでした。いいねボタン、チャンネル登録お願いします。それそれ、またね、ありがとう。